まだ2月上旬ですけどね。そうですね。まず今は棚取りからですね。そうですね。久しぶりですか、ヘラブナ釣りは。久しぶりです、本当に。今年は初ですよね。今年初ですね、はい。去年って言ったって秋もそんなにやってないんですよね。そんなにやらなかったですね、多かったんでね。やっぱ2月はなかなか釣れないですか、こっちも。海もなかなかですか。やっぱりあの水温次第だと思いますよ、うん、かなりまだ水が冷てて、隣の水が凍ってますからね、まだね。何やってるんですか、鯉は。鯉じゃないや、船。船は多分沼で泳いでるでしょ。泳いでる。寒くてもこう一応うろうろ泳いで何か食べたりはしてるんですか。こういう時っていうのはあの、うん、私も見たわけじゃない、話に噂に聞くところによると、若干ね、そこより上の方を泳ぐと、ね、あ、まあ泳ぐ時はですけども、あとはずっとそこにいるんでしょうけど。なるほど。今日はそこにやっぱり落としてやるんですか、餌は。今日私は底釣りやります。常にね、両グル底っていう。そうですね、それが基本だと思ってますからね。なるほど、はい、わかりました。水深ここは3メーター3メーターはないと思いますね。まあ奥の方は、うんうん、あ、この手前はね、うん、分かりました。こんにちは、全然釣れない初心者釣り師、あっぱれ熊五郎です。今日はね、あの沼です。久しぶりにね、ヘラブナ釣りを、ちゃんとしたヘラブナ釣りはね、もうだいぶ久しぶりです。もう連続部長とやりましたけど、あれはちゃんとしてないヘラブナ釣りだったんでね、今日はちゃんとこうやって、ね、台も出してね、はい、ちゃんとヘラブナの道具でヘラブナを釣りたいと思います。でここはね、沼次郎地沼に来たわけですけど、まだね2月上旬で寒いですけど、今日は風があまり吹いてなくて、日がね差してるんで、まあ、なんとかちょっとね、浮きをのんびり見る、そういう気分が味わえるんじゃないかと思ってやってきました。釣れればね、さらにいいですけど、まあ赤間台先生が難しいって言うんだから、まあ釣れないかなと思いますが、ちょっとね、浮きを眺めて楽しみたいと思います。今日はね、またいつものイモグルテン、これをね使って私はやりたいです。で、まあ私はね、底じゃなくてこの中でね、まあ、水深ここを 2.5 から3の間ぐらいみたいですけど、中間ぐらいにね餌を浮かべてやりたいと思います。赤間田先生は今日餌何ですか。今日はノズリグルテン。ノズリグルテンですね、はい。静かでいいですね。そうですね、たまにはのんびりと。海もいいですけど、やっぱこうやって沼に来てみると、これはこれで、ああもう本当に、ね、またいいですね。新鮮に感じますね、はい、そうですね。ぜひね、お魚の姿を見たいですね。私も見たいですお願いします。赤間大先生ならやってくれるだろうという。いや私と宗蔵部長のあの釣れないシリーズが続いてますんで皆さんに心配されるんですよ。大丈夫かお前たち、頭はっていう感じでね。そんな釣れない釣りを連続してるんで、今時期はちょっと難しいですよ。いやいやいや、でも赤間大先生なら何かやってくれると信じて待ちます。もう餌つけたんです。今入れました。はい、ちゃんとしたヘラブナ釣りの久々の大東名に行きます。
久々に移しましたけども、息が見つからないです奥の方で、ね、白鳥の鳴く声が聞こえてますけど、ちょっと波で揺れてますけどね。でも魚が来ればわかるでしょう。久々に3時間雪を眺めて過ごしたいと思います。注釈の竿でね、そこ2メーターぐらい取っちゃったんで、すぐ竿の先に木があります。竿の先に浮き巣があるやつ、ちょうちんちんですか。そうですね、点々とかちょうちんと言いますね。点々とかちょうちんちんですね。そういう形になりました。私はまだ何も触ってこないですよね。もちろんまだですね、はい、嫌な風が出てきましたね。
波があると馴染んでいく気持ちよさもあんまないですね。そうなんですね。いつもねこの馴染んでいくとき見るだけでちょっと気持ちいいんですけどね、ちょっとこの波がタプンタプン言いすぎてその気持ちよさも味わえない。かなり厳しい釣り、厳しい釣りですねこれは。そしてやっぱ長時間いると寒いですね。寒いっすよ。もう風が出てきたしね、辛いですこれは。風ない時はちょっと背中の方が、そうですね、さっきまで良かったけどなんかちょっと日も陰りつつある。早いとこ1枚見せてください。そして今日はその1枚で収めたいと思います。釣り開始から1時間ほど過ぎましたけど、ものすごく寒くなってまいりました。風が出てきましたね。ちょっとこれ続けるのはかなり辛いです。まあ当たりもないですしね。まだどうですか、当たりらしきものは感じることありました？全然ないですね。最後の餌です。これ以上作る気力はもうありません。最終です。これ以上作る気力がないです。すごい波です。終了ですね。